れは私の体質なの。実は私はユンユンに何かおごってもらいましょう。必ずや私が倒す。ねえ、なんでもう粘液まみれでドロドロになってるの。女神エリスの名のもとに悪魔だぞ、ぶっ殺してやる。熱が出てるよ。先に着替えた方がよくない？じゃねえぞ。いいから出せ。クビなんで死ぬか。お前のせいだ、このダメ神。私は魔法を打つと魔力切れで動けなくなるのです。町から離れた場所で身動き取れなくなると集まってきたモンスターたちに漏れなく食われてしまいます。それが爆裂魔法なのです。そうやっていた凄腕で巨乳の魔法使いだって噂だが、商売が下手くそでな。